キッカーは工藤、先制点が欲しいホームの福岡。さあ遠いサイド、ここはセットプレー、サインプレーか。末吉、末吉かわしながらエリア内には5人入っている。遠いサイド、中町、中里、中町から中里決めて先制、アビスパ福岡1対0。長里が決めました。いやコーナーキックがですね、ミスしたんでどうかなと思ったんですけど、そうですよね、おそらくちょっとこうサインプレーな感じで、末吉を使ってそのボール流れたんですが、立て直して長里、そっからのリカバリが良かったですよね、ここ中町がまだフリーなんですよね、中町のヘディングが。なるほど、そして折り返して長里、まあ、ここの対応はしょうがないとしてもですね、このフリーの部分ですね。そうなんですよね、北九州からしたら、はいはいはい、ただ長里よく怖がらずに、飛び込んだと思います。